壁抜けお散歩泥棒やったね。さあ、お店と行商人と両方タイプ。トゥガイ。おう。お前、初めて仲間にするけど大丈夫お前。よろしくな。じゃあ、仲間の HP 出しとこうか。お。あ、ちょっと高評価。こいつ、ただチャラ男じゃないかもしれんね。案外、くたばりそうになったらかばってやる。なんか、これほんまにやりそうやもんな、こいつ。こいつ、だから見た目で損してるタイプかもしれんな。トゥガイを使った泥棒とかないかな。トゥガイ泥棒か。この部屋か。考えるわ。だから壁抜けして、こうしてこうして左向いてトンネル掘るやん。でこれトゥガいるやん。でこう場所替えするやん。であいつも出られないんですよ、あそこから。で僕は僕で、だからこっから左にトンネルを一回作っとくやん。エドナちゃん泥棒思い出すな。こうするやん。で、こんな状態ができたやん。で、で、お店行って、で、ちょっと、店のさ、巻物ちょっと一回全部読まへんこれ。だから、ボヨヨン壁で増えたんですよ、だからコッパは。そういうことやね。トゥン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 って言って、コッパがプヨンって言って増えたんですよね。じゃあやろうか。じゃあ始めまーす。で、トゥガイ泥棒ですけど、まあ、これはあの試練4の時に編み出した技なんですけど、まあ、これちょっと始めようか。ふぅ。めっちゃ狙われとる。あら、ベローンではないんよ。ベローンではないんよ。で、壁抜け装備して、とりあえずこの辺倒そう。トゥガイがレベルアップした。トゥガイ壁の中でレベルアップしよる。この辺の敵を倒してね。で、あいつも倒しとこうか。要するにあそこにトゥガイがいることで、モンスターはあれが気になってしょうがないんですけど、手出しができないんですよね。で、ここで足踏みをひたすらするんですよ。で、あそこに、集めると。試練君は安全な場所で、あそこでトゥガイ君をおとりにして集めると。これエドナちゃんでやったやつですね。エドナちゃん1分の1フィギュアみたいな泥棒してたけど、そういう手段ですよね。で、こうやって、これがトゥガイ泥棒。これトゥガイ泥棒ですね。トゥガイを利用した泥棒方法。何これ面白い。いや、もうこれ、こういう方法もあるんだよ。トゥガイおとりですね。あいつはどんな気分なんやろな、でも。どんな気分なんやろな。話しかけに行ってみるか。あ、ここ通れへんわ。上通れへんわ。どんな気分か話しかけに行くこともできないと。なるほどね。で、これで安全な盗賊版とかをね、あらかたあっちに寄せて、全部が全部集まるかどうかって言われたらちょっと微妙やけど、集めれるだけ集めたいとかやな。親分がおとりになるのは当たり前の可能性。なるほどね。やばくなったらお前を守ってやるって言ってたもんな。だから今僕やばいんですよ。今僕やばいから、トゥガイが守ってくれてるんですよ、これ。やばくなったら守ってやるって言ってたやん。だってさっき。守ってくれてるんですよ、だから。で、これとんでもない状況が出来上がってるんですけど、どんな気分だい、トゥガイ。そうやな。トゥガイはもうダメだ。見捨てて逃げよう。これやな。もう見捨てて逃げようか。で、これでまあ、あらかた安全になったんで、これで、僕はね、今から壁抜けを装備して、よいしょ。気配察知状態なくなるけど、まあ、安全にね、こうやって歩いていけると。こうやってね、安全なんですよ、もう。安全なんですよ、もう、これ。もう、超安全。あー、風吹いた！風吹いた。で、こっち。ここも壁抜けで行くと。で、安全なんですけど、試練くんちょっと恥ずかしがり屋なんで、
誰もいないとこじゃないとね、おならできないタイプなんですよね。シレン君恥ずかしがりなんで、誰もいないとこじゃないとこれできないんですよ。ちょ、我慢してたんですよね、さっきまで。あ、もう我慢してたんですよ。誰もいないんでできました。で、あんな感じでね、マップでね、限界湧きみたいになってますけど、ここで足踏みしてもあいつはね、もうずっとトゥガイに夢中なんですよね。トゥガイがかっこよすぎて夢中と。さあ、誰が来た？おっと、盗賊版が来たぞ。じゃあ、行こうか。じゃあ、行きまーす。あ、これでもね、見てください、これ。さすがでしょ、これ。ほら、ほら、ほら、ほら。お前がくたばりそうになったらかばってやるよ。弱えやつ守るってのが当主ってもんだ。かっこいいでしょ、これ。ああやって、盗賊版ね、あんだけ抱えてましたけど、わずか1ターンもかからずね、ついてこれるんですよ。え？だって親分すごいな、ほんと。キャーかっこいい。これ、トゥガイ泥棒ですね。あそこから帰ってこれるのすげえよ。トゥガイかっこいい。ちなみにあれ、もしも、仲間を使わずに自分があそこに入るタイプでやるんやったら、高飛び草とか飲んで、脱出するのがありやねんけど、運悪くね、同じ部屋に飛んだら、もうその時は知らない。